それではここで短くショートメッセージをしたいと思います。すごい効果音ですねこの度恵みによって東京安定教会所属になった神の召喚祭教会の井田木原誠です。よろしくお願いします。お祈りをします。天のお父様、あなたがこうして天気を良くしてくださってありがとうございます。風が吹いてますけれども、そのこともありがとうございます。短い時間の中で神様に導かれる必要なことを簡潔に語ることができるように、そして聖霊様が神の言葉を私の心の中に刻んでくださって、この終わりの時代を生きていくために必要な神様からの言葉が与えられますように導いてください。イエス様の名前によってお祈りいたします。アーメン。こんにちはインターネットの皆さん、こんにちは、こんばんは、おはようございます。この丘は421年前1597年の2月5日に26人のキリストを愛する人たちがイエス様を愛して殉教していった場所です。公では日本最初の殉教者と言われています。その前に殉教した人はいるという話もありますが、公では彼らが最初の殉教者です。で、そこのこのレリーフに書かれている御言葉は、人もし我に従うと欲せば己を捨て十字架を取りで我に従うべしというマルコ伝の8章の、文語訳の訳ですけれども、私たちが使っている新改訳聖書では、誰でも私についていきたいと思うなら自分を捨て自分の十字架を追って私についてきなさいというふうになっていますね。で、今日はこの御言葉にまさに彼らは生きたんですね。何回も、自分を捨てるというか、命を捨てないで自分を拾って、逆に十字架を捨てて自分を拾ったチャンスは何回もあったんですけども、京都と大阪で捕まって1ヶ月余りの間、その度ごとに彼らはためらうことなく喜んで自分の命を捨てる、そして十字架という、彼らにとっては殉教ですけど、殉教を選んでいったわけです。で、この丘で殉教する時も本当に喜んで天に帰っていきました。で、その影響が彼らだけではなくて、およそいた4000人ぐらいの見物人みんなにも及んで、秀吉の思惑とは全く逆にですね、見せしめにならないで、逆に信仰のぐらついた人たちは固く信仰に立ち、信仰がなかった人たちまでああいう死に方をしたい、ああいうふうに、人生の最後を迎えたいと言ってクリスチャンになったというふうに記録が残っています。で、なぜ彼らは喜んで自分の命を捨てたのか、もし人を我に従うと欲せばって書いてあるんですね。今日ここにポイントを置きたいんですけど、欲せば、神科学だと思うなら、弟子たちにも群衆にも向かって語られた言葉なんですけど、思うなら、この地の訳だと欲せば、だから彼らはそれを願ったわけです。で、私たちも十字架があるときに、たまに強いられる十字架がありますが、多くの場合はそれを選ぶかどうかはこちらの選択なんですね。願うなら、で、彼らは本当に何回も喜んでそれを選んだんですね。で、なぜ彼らはそれを選べたのか、おそらくこれから終わりの時代、非常に大きな大収穫が私たちの前に来ますけども、その時にきっとその十字架を選ぶ機会が何回もあると思うんですけど、どうしたら彼らのように選べるのかということですね。2つだけ、あまり話すと皆さん風邪ひくと思うので早くしますね1つ目は、彼らは天国永遠を知っていたということですね。頭の理解じゃなくて確信していたということですね。ルドヴィゴの話はもう皆さんよく知っていると思うので今日あまり繰り返しませんが、ルドヴィゴの横で一緒に天国に帰ったアントニオっていう12歳、13歳、万年で12歳、かたい13歳の少年は、お母さんは長崎でお父さんは中国だったのかな。で、とってもお金持ちだったんです。だから役人たちが両親を北元に連れてきて、お父さんもお母さんも叫ぶ。お母さんはアントニオに向かって、お願いだから降りてきてって叫ぶんですね。で、お父さんは俺の財産全部お前にあるから降りてこいって言うわけですね。ところが彼が言った言葉は、喜んでくださいって言ったんですね。お母さん、お父さん、喜んでください、これから僕は天国に来ますから喜んでください。何度も何度もお父さんお母さんに喜んでください。で、お母さんは親に逆立つ子はないってお願いだから出てきてって絶唱するんですけども、それに対して彼は本当にこう微笑みながらというか、本当にこう天国を見ながら喜んでくださいって何度も言うんですね。で、彼は天国をすでに見ていたし確信していたんですね。で、一昨年私の父は90歳で天に帰りましたけど、すごく今もそうなんですけどね、平安があるんですね。喜びがあるとまでは言いませんけど、私の妻の父が天に帰った時、妻は
天国のくす玉が割れて喜びが降りてきたって言ったんですけど、最近牧師をしてていろんな人を天国に送りますが、本当に天国ってあって永遠があるんですね。でクリスチャンにとって一番大事なこの永遠なんですね。で彼らはそれを知ってたというのが一つ次に行きます二つ目は何かというと、よく最近私の群れで語られてますけど、本当に神様に自分は愛されているってことを彼らは知っていた。イエス・キリストが本当に自分を愛してくれていて最善以外なさらないということを知っていたということですね。パウロ・ミキというのは、ね、元牧師がクリスチャンネームをいただいたパウロ・ミキですけども、パウロ・ミキはずっと京都から説教して、ここで最後の説教をしますけど、勇士を語るわけですね。秀吉に向かって、ね、許してますと言って、彼の旧友、昔彼から洗礼を受けようと思って最後で辞めた寺田半三郎というのは死刑執行人の責任者でしたから、その彼のことを許して、やれを向けている二人に向かって許して言ったときに、何で言ったかというと、彼は武士なんです。で武士ってのは年末になると赤穂浪士があって分かるように、主君の仇討ちをするのは美徳なんですね。で彼は自分自身のこともですけど、武士だから自分の古文というんですかね、その自分 の, あの配下の人たちに仇討ちはするなって、もう私は全部許してるから仇討ちはするなっていうことを一つは伝えたかったんですね。それともう一つは、彼自身が本当に心から彼らを許してたんですね。でもよく知ってると思うんですけど、人の話は簡単なんですけど、許すってことは簡単ではありません。許すことができたら私たちは十字架の力が惜しみなく流れます。でところがパウロ・ミキは昔の自分の仲間で裏切って自分を殺そうとしている人も、今槍を向けている人も本当に許せたんですね。なぜかというと、彼はこう言ったんですね。イエス・キリストが私を許してくださったから、あなた方を許します。私の願いはただ一つ、イエス・キリストを知って天に行ってほしい、それしかなかったんですね。で彼は自分が許されたことをしたの。聖書の中に多く許された者は多く愛するって書いてあるんです。でパウロ・ミキは本当に自分が許されたことを知っていたので、本当に自分が愛されたことを知っていたので喜んで許せたんですね。でもうメッセージ終わりますけども、この続きは夜の千歳部屋であります天国を知ってたということと、本当に愛されていて神は最善以外なさないということを知ってた。その神様が殉教を許されたから、これは自分にとって最善だということを彼らは理解したんじゃなくて実感してたんです。頭で理解したんじゃなくて心と霊がそれを本当に分かってたんですね。だからあんなに喜んで殉教の十字架を選べたんですね。で私たちもこれからいよいよ本世の中ですごい神の技を見ると思うんですけども、知的に理解することはとっても大事ですけど、それを霊で本当に捉えているか、これがすごく大切です。神様に愛されているんだってこと、完全に許されているんだってこと。聖書では私はあなたの罪をもう思い出さないって書いてあるんですね。許すってことは忘れることです。神様は忘れてくださいます。で本当に許されている喜び、愛されている喜びを知ってたことと、永遠があることを知ってた。だから彼らは喜んで十字架を、ね、選べていったということを、ね、ぜひ覚えてほしいです。お祈りします。天のお父様、ありがとうございます。さらに続きます。この聖火を通してあなたの御心をなさってください。風をありがとうございます。この後どうぞ風を沈めてくださいますようにお願いいたします。イエス様、皆によっていたします。アメン。